303、また303得意ホールです。いいじゃん、このこれがいっぱい打ててさ、人見知りじゃなくてさ、友達になろう。今日で友達になって、明後日で親友になります。明後日何？何もないです。どういうことよ。眺める。え、でもさ、結構さ、いい感じに当たってんじゃん。見える？あ、本当だ。見える？本当だ。結構ちょっと先っぽだけど、うん、悪くないじゃん。オッケー、いいね、当たるようになってるね。なんだろう、さらに右に行ってる気がするんだけど。真ん中の木狙って、うん、ちょっといい感じでドローみたいな感じ。じゃあそこの木にしっかり向いて打ってってね。意識はあの木だよ、はい、もうずっとブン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 言うから。まあ今の時期ね、虫がすごいよね。ねえ、ナイスショット。いいね、いいね。そうだね。そして今のところ17番ホールですけど、空振りがありません。はい、お、ない？今日ない。お、いいね。いいね。なんかでも変な球はいっぱい、うん、けど意識するとね、空振るから気をつけて。やめてはい、130ヤード8番のクォーター。クォーターちゃんとしっかり当てます。そうですね、それがいいと思います。おお、めっちゃ伸びた。おお、ナイスオン。え、すごいじゃん。いや、今までにナイスショット打ってない。うん、ナイスショット。あ、ナイスショットとナイスショットをかけた感じですか？どんな感じですか？いや聞かなかったほうが一番だ。お、どんな形状今？形状左足下がりだね。うん、なんでやったね、左足下がり。やった。うん。左、体重は左足にかけて上半身で振る。はい、うん。オーケー。やっぱ強いな。あ、オーケーオーケー、大丈夫。うん。ちょっとオーバーな感じだけど。はい、いいね。いい感じ。打って今。おお、強いな。やると思った。強かった。そうね、ちゃんと当たるとあえて行っちゃうのよ。しかもさっきまでさ、ここさ短くない？芝。はい。芝短くない？さっきさ、ラフだったじゃん。さっきまでずっとラフが絡んでたじゃん。だからそういう時って食われやすいのよ。そこも計算に入れないとダメ。はい、あ、振り幅小さくしなきゃいけなかったところですね、今はね。そう。うん、おお、ナイスオン。いや、強くじゃなくて弱く。はい、頑張れ。そうだ。ああ、惜しい惜しい。けどいいじゃん。惜しい惜しい。その 100% 次入るところまで寄せてほしいから弱くって言ってるね。うん、オッケー、ナイスイン。ナイスイン。高麗グリーンを攻略して、せよ。感じた。高麗グリーンを攻略せよ。攻略な。攻略せよ。攻略じゃないぞ。噛んでるからね。うん、お、うん、いい読みですね。ナイストライ。いいじゃん。やっぱマレットですよ。それにする？いや、これじゃない。この距離も安心して打てる。そうでしょ。137ヤード。いいとこ向いてるよ。ちゃんと言われたとこ向いて。うわ、マジか。大丈夫。開きすぎ。開きすぎ。どうなってると思う、インパクト。こうなってたって
そうだね、もうね、そんなところじゃないよね。肩は開くわ、肩は今のインパクト、肩は開くわ、フェイスはドン開きだわ、こういうことこうなっちゃってるよってこと、ひどいでしょ、やばいでしょ。インパクトは肩まっすぐ、だからさっきさグリップの端と端持ってっつって朝一振らせたの、朝一じゃないけど、そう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 、そうするとさ右手の感覚が分かるじゃん、そうなるじゃん、こうなるじゃん、勝手にそれを身につけさせたかったっていう。ちょっとだから毎回でもいいからちょっと振ってる方がいいのかもしれないね、時間ある時はね、ヒヤッとする意味、まあ打ちやすいっていうのが一番と、あの、まあ、ダフりにくそうだなっていう、まあ、イメージだよね自分の中のね、とあとはその風でが、あのフォローして、あフォローの場合だとちょっとフォローに乗せたいなって思ったらティーアップすればいいし、ティーアップしてちょっと短めの番手で打つとか、そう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 、球をなんか高く上げたいな、気分的な問題だよもう本当に、はい、高く上げたいなとか、そんなあの計算上知らないよじゃなくて高く上げたいなとかっていう時とかにいいかなって思う。あとアゲンストでこのクラブめっちゃでっかいんだけどオーバーしないかなっていう時にわざとぶつけたりとか、ですね、そしたらそれを踏まえて本来であれば8番でいきたいんですよ、137、うん、さっきそんぐらい飛んでたんで、うん、ただアゲインストで、うん、なので7番で、うん、ティーアップします。はい、でギリギリに立てないようにしましょう、今ギリギリに立ってますけど2クラブ下がりましょう、2クラブ、はい、その辺ですね。クォーターで行こうと思ってるんですけど、うん、いいと思いますよ。下がってティーアップしてアゲンストと当ててナイスオンじゃん、うん、ね、うわー、左今引っ張ったね、ましたね、引っ張ったとかって分かる？分かりますよ、うん、OK、 まあ横だね、距離は OK、 うん、距離 OK、まだね、ちゃんと当たる当たらないでね、飛びも変わってくるだろうから、ちゃんと当ててハーフでどんぐらい飛ぶかとかね、うん、先っちょ、オッケー、次、危な、よくそこ乗ったな次は3打目どうする？ちょっと短めに持ってたんです。そうだね、短く持ったら近くと立つ、はい、いいね、いけ、ゴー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 、惜しい、はい、いいパターンでいけんじゃない、はい、うん、ちょい強めかけど弱く、けど弱く、難しい、強めるんじゃなくて大きく振るだけ、大きく、いいね、いいよ、短くなってるよ、いいじゃん、いいじゃん、フェース面気をつけて、はい、足いくら左向いたってフェース面左に向けなかったら左に飛ばないからね、はい、ゴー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 、いいよいいよ、ナイスナイス、あと1回で入れられるんじゃん、オッケー、ナイスイン、はい、土手浮かせないでね、絶対に、ナイス、いいじゃん、おー、左カップいっぱいぐらいですかね、うん、いいと思うよ、上り下り左、平ら、はい、もうちょっと左向いた方がいいかも、ナイス、うまーい、今カップ左外側、うまい、左縁外側、あー外側今ので浮いてたの、ほらいい感じ、だからさっき一番最初にもっと左って言ったのが左カップ内側だったの、
あ、そういうことか。うん、でこれが、まあ、切れちゃいますね。そう、切れるから、あ、多分ギリギリだろうなと思って、電話クーズだろうか。はい、お疲れ様。あとグリーンだけでしょ、嫌なの。グリーン俺じゃない、俺じゃない、私は思ったのよ。